つかない。マイナス 27.5 度です。どうも、クビオです。今、北海道にいます。真冬の北海道、道東内陸極寒車中生活してます。アホですね。1日目、昨日、今日はここ足寄町で車中泊しました。今日の朝方はマイナス 17.5 度まで下がりました。すべてが凍る世界、なんとか生きています。今日は日本で一番寒い町、隣の陸別町に行きます。で、道路状況なんですけど、日中でも氷点下ぐらいなんで、もうずっとブラックアイスの連続です。慎重に行きます。で、車がもう塩化まみれでめちゃくちゃ汚いんで、どこか洗車場があれば洗車していきます。はい、それでは安全運転で行ってきます。水だけでいいですかね。塩カルは水で流れます。4本300円できます。なんかこんなドラムこの中に入ってます。3分と短かったんですが、全体バーって洗い流しました。足回り、下回りも塩を落としてきました。特にこのリアボックスですね、この後ろ巻き上げてすごい汚れていたんで綺麗になってよかったです。洗車場内に飛んだ水がこんな感じでこぼっちゃってます。もう拭かずに走行して乾かします。なんか北海道ってこういった昔ながらの洗車場多い気がします。やっぱり塩カルとかで汚れるんで需要があるんでしょうね。この道やばそうですね。うわ、カチンコチンに凍ってます。ツルッツルです。ここ川あるんですけど、ほとんど凍っちゃって一部しか水流れてません。すごいですね。もう多分この辺とか全部川のはずなんですけどね、ここしか流れてません。いや、ブラックアイスバーンの恐ろしさを知ってる身からするとガクブルの道でした。これちょっと今水滴が垂れたのがそのまま地面に連なりになっています。すごいな。ここが陸別町なんですね。日本で一番寒い町として知られ、冬にはマイナス30度を下回ることもあるそうです。今日はこの極寒の地で車中泊してみます。日本の最低気温記録がマイナス 38.2 度、ここ陸別町で観測されたそうです。人口は2217人だそうです。気温も気になるんですが、住民の方がどんな生活されているのか、どんなもの食材売ってるのか、どこに行って遊んでるのか、街探索してみます。ここ横断歩道なんですけどツルツルです。道の駅がまだ開いています。現在マイナス3度、日本一寒い街。マンホールだけ溶けてるんですね。陸別って書いてます。なんか無料で見学できる電車もあります。このしばれフェスティバルっていうのが有名なんですけど、今週末ですね。今日はやってません。あと5日間ぐらい陸別にいたら見れるんですけど、ちょっと考えます。なんとですね、この陸別町内で採れたヒグマを使用しています。この町内で採れたヒグマが食べれるそうです。買ってきます。この辺で採れたんですか？そうです。見えてる山とかですか？そうです。すぐそこですよ。いや、ヒグマ本当に出るんですね。なんかもうこの辺からですね、1キロぐらい2キロぐらい先の山の方はもう出るそうです。
今日はもう山の方行って車中泊やめた方がいいですね。街中のどこが駐車場で車中泊します。で道の駅のすぐ横にスーパーありましたんで、もう歩いて買い出し行ってきます。どんな食材があるんでしょうか。やっぱりコイン洗車場があります。やっぱり北海道は多いですね。ここが陸別町唯一のスーパーです。結構ちっちゃいですね。営業時間が6時半までとかなり短いですね。やっぱり冷凍食品が中心で、生魚や生のお肉は少なかったです。でも一通り揃ってるんで、住民の方は重宝してると思います。すっかり日が暮れちゃいました。なんか外国に来た感じですね。北陸も雪たくさん積もってるんですけど、べちゃべちゃでよく凍ってます。ここはほんとサラサラで、もう氷があればアイスバーンって感じですね。溶けてるぐちゃぐちゃの氷は全くありません。で、街の中は結構夜になると街灯がついていて明るいです。セイコーマートでこのご飯も買ったんですけど、今車内が1度なんで、もう冷蔵庫入れなくていいですね。ここに置いときます。次はお風呂入りに行きます。ここから車で2分のところに陸別町唯一の銭湯があるようです。ここが銭湯のようです。公衆浴場、午後4時から9時と営業時間短いんですが、もうほとんど年中無休でやってますね。日曜日だけお休みで、1月1日から1月3日の正月だけお休みのようです。今夕方の5時なんですけど、街誰も歩いてません。なんか建物や明かりはついてるんですけど、あんまり外に出ないんですね。そりゃそうですよね。こんだけ寒かったらなかなか外に出る気もしません。今回着替えはほとんどもうこのリアボックスの中に入れました。いやー、気持ちよかったです。体育館の横に銭湯がありました。変わった作りでした。内風呂一つなんですけど、すごく綺麗でサウナも楽しめました。料金は500円と格安で、町民の方はなんと100円でした。それでは茶着スポットへ向かいます。で、やっぱりですね、冬眠してるとはいえヒグマがもうすぐ近くにいますんで、できるだけ明るいところ行きたいと思います。一旦道の駅行きます。はい、道の駅戻ってまいりました。あれ、電光掲示板マイナス12度になってますね。そら寒いわけです。ツルツルですね。これ気をつけないと滑ります。マイナス12度です。まだまだ今日は下がるようです。で、駐車場なんですけど、なんか1、2、3、4、4つぐらいありますね。車が一番少なそうなところで、迷惑にならない場所で一番端っこで仮眠して、明日の朝早めに出発します。なんかもうインディからわけのわからない湯気が出てますね。ちょっと記念撮影しようと思って前止めたら1度下がってマイナス13度になっています。ここに滑らない砂ありますね。この滑るブラックアイスバーンとかですね、滑るところにこの砂を投げたら滑らなくなるようです。ここの用水路のところなんか溶けてカチンコチになってます。もうあらゆるところですね、氷がツルツルになってかなり危険な状態です。これを陸別の方は毎日運転してるんで、相当運転技術ありますよね。こっち側の一番離れた駐車場少ないんで行きます。はい、ここの端に止めました。道の駅が向こうなんで歩いてトイレも行けます。この道の駅のすぐ前に広めの駐車場だったんですけど、なんかそこは邪魔になりそうだったんでこっちの端に来ました。でもこっちもですね結構便利で、その建物の裏らへんはもうすぐセイコーマートもあります。トラックが休憩されているのと、奥に何台か無人の車が駐車されています。なんか北海道ってあれですよね、駅とかロータリーが無料の駐車場になってること多いですよね。で、地元の方とかよく止められてるのを見ます。やっぱ土地が広いんで余裕があるんでしょうね。今なんかね、キーっていう野生動物の音が聞こえました。鹿ですかね。駐車場のここにもなんか野生動物の足跡なんですけど、これ多分鹿ですよね。なんか後ろが道の駅の電車が止まってた線のところなんですけど、もう全部これ雪で埋まってて走行できなくなっていて、でここに点々点って足跡があります。こうやって野生動物が歩いていったのがよくわかります。なんかね、昨日よりすごい寒いですね。息もすごい真っ白。ちょっと外おるだけなんですけど、もう昨日より段違いに寒いのが分かります。もう手袋とかしてても手の先が痛くなってきました。で、足の指先ですね、そこも痛くなってきました。これまだ
早い時間なんでどんどん下がっていきますね。今日は最低気温自分の過去一になるかもしれません。なんかね、いろいろ検証しようと思ってたんですけど、頭が回らなくなってきたんで、もう車中泊のセッティングしていきます。まずは輪止めしてサイドブレーキやめときます。多分凍ると思いますんで。一足入れてサイド下げときます。じゃあ次シェードしていきます。さあこっち側もやっておきます。はい、フロントシェードとサイドのシェード OK です。じゃあ温度計外に置いておきます。ワイパーどうしましょう。一応上げておきます。はい、これで OK ですね。もうちょっと寒すぎるんで中 FF ヒーター暖房つけてます。それでは中でゆっくりします。車内はちょうどいい温度になってきました。で、うるさくない暖房、この岩谷の前田カセットガスストーブですね。こちらに切り替えて暖を取ります。で、このドアなんですけど、なんかね、すごい締まりが悪くなってきました。で、寒いんで、多分凍ってるんだと思います。昨日凍らないようにシリコンスプレー塗ったんですけど、もう一回塗っておきます。こちら塗っていきます。朝ドア開かないのが一番困ります。あ、もうこの辺凍ってますね。ここ車内側なんですけど、もう凍ってます。あ、やっぱそうですね。ここも凍ってるんでドアが閉まりにくくなってたようです。じゃあ一旦氷取ってから、もうこのシリコンスプレー直接振っときます。どうやら下側が凍ってドアが閉まりにくくなるようです。やっぱり暖房でドアが温まってくると雪とか溶けて水分になってドアの下の方に行くんでしょうね。で、それがまた凍ると思います。いや、かなり準備したつもりなんですけど、何があるか分かりませんね。このカセットガスの暖房を使うと二酸化炭素濃度が一気に上がってきます。現在 2700ppm ですね。自然界が 400ppm ぐらいです。じゃあリアウィンドウの換気扇弱で回しておきます。最近の癒し、テレビで焚き火流します。現在のサブバッテリー残量が 75% ですね。昨日は寒くて充電できませんでした。この台の下にリチウムバッテリー 100Ah が2台並列接続しています。なので 200Ah ですね、あるんですけど、最新のリチウムバッテリーとかだったら低温になるとヒート機能があって自分でバッテリーの温度を上げて充電できるようになりますが、自分のリチウムバッテリーはちょっと前のやつなんで氷点下になると充電ができません。夜は暖房をつけるんで車内が暖かくなるんですけど、昼はつけないんで結構寒いんですよね。で、氷点下近いんで走行充電もできないし、ソーラーからの充電も切ってる状態です。なのでどんどん減っていきます。もう 40% 切ってきたらキャンプ場やRVパーク行って
電源ありのとこで充電したいと思います。明日が節分ということで豆買ってきました。節分用の豆は売ってなかったんで、この蒸し大豆買ってきました。これとチーカマとヒグマつまみます。ヒグマどんな味するんでしょうか。食べるの怖いですね。缶詰湯煎しますんで、昨日使った湯たんぽのお水、こちらで湯煎していきます。でまたこれ温めて湯たんぽに使用します。5分ぐらいですかね、湯煎してみます。でせっかくなんでおつもりお皿に入れていきます。お水が今回の旅かなり貴重なんで、できるだけ水つかない方向でいきます。はい、ヒグマのお肉が熱々になりました。これもよう考えたら熱くて取れないですね。これで掴んでみます。はい、あとはこの湯煎したお湯を湯たんぽに戻します。ちょっとこれ難しいですね。フライパンでこの中に入れるの結構難しかったです。いっぱいこぼしちゃいました。一旦やかんの方に入れます。これやったら入れやすいです。熱々です。昨日これ8時間持って帰ったんですよね。なんで今日も夜寝るときにシラフの中に入れます。さあそれではヒグマのお肉開けてみますね。なんか怖いもの見たさみたいな感じになりますね。さあどうでしょうか。見た目は普通のなんか肉じゃがみたいな感じですね。てかタケノコが多くてあまり見えません。ちょっと出してみます。思ったより入っていました。しかも美味しそうです。なんか柔らかそうですね。それではいただきます。こんな感じか。最初なんか牛肉っぽいんですけど、噛めば噛むほどなんか弾力性があるっていうんですかね。臭みはないんですけど、なんか独特の味がします。なんていうんですかね、レバーっぽい味もします。これ好きな人はめちゃくちゃ好きだと思います。タケノコシャキシャキして美味しいです。これもこの辺の山陸別町で採れたんでしょうか。次この脂身いってみます。うわ、脂身うまっ。すごい旨味ありますよ。なんか牛すじをとても時間かけて煮込んだそんな味がします。マジで嘘。これヒグマの毛ですね。毛がついてました。なんか先っぽがちょっと茶色みになってます。で結構硬そうなんで多分ヒグマですね。ごちそうさまでした。なんかヒグマの肉食べてたらいろんなことを考えさせられました。もしかしたら逆に自分がヒグマに食べられている可能性もある。今回は自分が食べましたが、いつ逆になるかわからない。しかもここに住んでいる方たちはもっと危険と隣り合わせです。すぐそこで捕獲されたヒグマですもんね。ヒグマも生きていくためには食べないといけない、
それを捕獲するハンターたちも命がけ。それを感謝する意味でも、この日本のご飯食べる時に言ういただきますってすごい素敵ですよね。命をいただくという意味も込められてるんですよね。これからも食べる前にはいただきます必ず言うようにして、作ってくれた方と食べられる動物たちに感謝をしたいと改めて思いました。なんかちょっと毎段だけでは寒くなってきたような気がします。少し換気扇緩めておきます。現在外気温がマイナス 18.8 度と、もう時間が経つにつれて着実に下がっていっています。今日は恵方巻き作ろうと思っていろんな具材買ってきてたんですけど、なんかチーカマたくさん食べてたら満足なってきたんで、また明日以降作ります。ちょうど毎段ガスなくなって切れました。4時間ぐらいつきました。もう二酸化炭素はなんと 5000ppm です。今換気扇切ってました。で、一酸化炭素が上がっていて12、11とかですね ppm まで上がっています。というのもですね、最後ですね、これなくなるとき一酸化炭素めっちゃ出ます。それまではあまり出ませんでした。なので今一酸化炭素上がってるのはすぐに減ると思います。もうあとは FF ヒーターに切り替えて、で寝るときは切って寝ます。そうなると二酸化炭素も減ると思います。寝るとき FF ヒーターつけて寝たらあったかく寝れるんですけど、めちゃくちゃ乾燥するんですよね。で、手バキバキに割れちゃいます。自分。あとは温度設定が難しくて、この狭いキャンピングカーでかなり断熱保温がありますんで、かなり暑くなり、窓をかなり開けないといけません。何よりも一番は暖房なしでこの一番寒い街で車中泊できるかっていうのも自分で試したかったというのもありますんで、暖房なしで寝ます。なんていうかロマンっていう感じですね。暖房なしで寝てみてやばかったら FF ヒーターつけるかもしれません。明日のカセットガスと水用意しておきます。ガスはまだ半分以上あります。お水の方はですね、もう半分ぐらい減ってきました。暖房を切るとガンガン気温が下がってきます。一旦車の中温めます。で、道の駅のトイレお借りするときに外の様子どんな感じか見てきます。かなり寒そうですね。防寒着たくさん着ていきます。じゃあインバーターも切っておきます。それではフル装備で外行ってきます。で、ズボンはですね、現在このタイツですね、登山用のタイツと、あとは中にこの綿みたいなのが入っているズボンですね。その上に防水性のあるこれ一番上のズボンを履いています。これは風も飛ばさないタイプです。で、上はこれもモーメルの登山用のインナーに、でこれはフリースですね。そして薄めのダウンですね。これとこれがかなりあったかいダウンです。なんで1、2、3、40ですね。車のフロントウィンドウになんかもう氷の結晶みたいなのができてきてます。今の時間でこんなに凍ってるんで、明日の朝えぐそうですね。でもすごいなんか空気が澄んでいます。誰もいないですね。体は結構防寒着着てますんでそんなに寒くないんですけど、やっぱ手袋とか指先ですね、足の先とかが冷たいです。息がもう真っ白ですね。それではトイレ行って車内で寝る準備していきます。車内入ったらあったかいというかもう暑いですね。汗ばんできます。また切っときます。で、シュラフなんですけど昨日と同じでダウンシュラフの上に普通のこのシュラフですね、これの二重でいきます。で、
中はこのモンベルのメリノウール肌着ですね。これ上下で寝ます。もうその上に何も着ません。そして首からの冷気の侵入を防ぐネックウォーマーと、でさっき作った湯たんぽですね。こちらでいきます。これで昨日は寒くなく、これで昨日は眠れましたんで、今日もいけるかなと思いますが、昨日より寒くなるんで、どうなるか少し不安はあります。明日の朝の最低気温なんですけど、なんかアプリによって結構差があって、朝になってみないとわからなさそうです。でもどのアプリもマイナス20度は下回ってたんで、今までで一番寒い車中泊なのは間違いなさそうな感じです。じゃあもうベッド展開して寝ます。さあ、じゃあ湯たんぽをこのシュラフの間にと、この辺置いていきます。カセットガスとスマホもカバンの中に入れて一緒に眠ります。窓のこのゴムのところがですね、なんかもう凍ってます。完全に閉めときます。いつもは結露対策で窓1センチぐらい上げてます。で、運転席の窓も1センチぐらい上げるんですけど、今日はもう閉めといた方がいいですよね。結露が出ようが二酸化炭素濃度がもうある程度高くなってもしょうがないかなと思います。寒さ対策優先でいきます。はい、ソーラー充電器もオフになってますね。これで太陽が出てきた時に勝手に充電されるのをカットしておきます。さあ、もう悔いはないですね。寝ましょう。ずっと来たかった街に来れて本当に嬉しいです。キャンピングカーがないと来れないですね。なんかキャンピングカーや軽バンなどでその街に来て車中泊すると、そこの住人の気分を味わえるんですよね。この感覚何なんでしょうか。ホテル泊では感じない感覚です。自分で食料も買うし、お風呂も自分で入りに行くのが大きいのかもしれません。住人の方と喋る機会もたまにあるし、今日も銭湯でおじいちゃんと少し話しました。小さい町だから独特の雰囲気があります。コンビニでおるときやスーパーで買い物してるときによくお客さん同士挨拶していました。ほとんど顔なじみのようです。まあそりゃそうですよね。街に全て一つしかないから集まっていくのはしょうがないですよね。逆に自分はそれを古き良き時代の雰囲気だと思いました。この街にはそんな良さがありました。明日もいろいろ回ってみたいです。それではおやすみなさい。寒すぎる。このシュラフから出るのがすごい辛いです。最初はよく眠れたんですけど、朝方ちょっと顔が出ていたみたいで何回か起きちゃいました。で、すぐにシュラフの中潜ってまた寝るという感じの繰り返しが何回かありました。湯たんぽはまだほんのりあったかいですね。でももうほとんどあったかくないです。昨日の方が暖かかったんで、やっぱり車内も昨日より下がったようです。今現在の車内が、あれ、温度計が表示されてないですね。これもしかして測定外まで温度下がってしまったのかもしれません。もしくは電池が消えちゃったからですね。一旦着替えてトイレ借りついでに道の駅の温度計見に行きます。一旦前段で段取ります。こっち側のカセットガスはシュラフの中に入れていません。つかない。やっぱりカセットガスはシュラフの中に入れとかないと使えないですね。朝方は一旦 F ヒーターで温めます。はい、じゃあ一旦シュラフも片付けておきます。
一面できました。あれタオルがカチンコチンに凍ってます。すごいな。これ水も凍ってんちゃいますかね。あ、凍ってますね。あ、凍ってます。水が使えません。そんなこともあろうかと、この中にやかんにお水を入れておきました。これもガスコンロに火かけるだけでお水ができます。ここまで車内で凍ったの初めてですね。さすが陸別、桁違いの寒さです。さあ、外に出て一旦温度確かめてきます。あ、やっぱちょっと締まりにくくなってますね。ここのドアの下に溜まった水がすぐに凍っちゃってるようです。タオルどうしましょうか。一旦ここに立てときます。これ駐車場の裏なんですけど、結構大きめの足跡、ずーっと裏へ山へ行った跡があります。なんか太陽が出てきたらね、そんなにめちゃくちゃ寒いという感じはしません。昨日の夜のが寒かったですね。しっかりこういったダウンとか防寒着着てれば全然普通に街中は歩けます。あ、これは南極の小型雪上車だそうです。昭和基地や沿岸地域の調査で活動していたそうです。タイヤは戦車のようになっています。で、後ろ牽引してますね。それみたいな感じのもので荷物を牽引しているようです。ここに昭和基地の距離とか気温書いてるんですけど、なんとマイナス 45.3 度で、その上マイナス79度ですね。すごいですね。これ南極の温度なんでしょうか。はい、じゃあトイレ借りてきます。あ、そこに温度計表示されています。電光掲示板に今日の最低気温書いてますね。なんと今日の最低気温、関観測所この近くですね。マイナス 27.5 度です。で、おもちゃのは今シーズンの最高気温、これなんと 8.4 度です。一番高い気温が 8.4 度だったそうです。で、今シーズンの最低気温はマイナス 31.9 度。やばいですね。いやー、すごいですね。空、車内すべてのものが凍るわけです。今日もツルツルなんで、もうペンギン歩きで行きます。ちょっと体が冷えたんであったかいお茶飲みます。このナルゲンボトルのお水はまだ凍ったままです。あ、少し出ますね。このやかんの氷溶かしてお湯にします。はい、無事にお湯ができました。さあ、このままもう朝ごはんパパッといただきます。ちょっとやりたいのがあります。ソファー下に置いているせいろなんですけど、車中泊で結構使えるんじゃないかなと思って北海道旅に持ってきたんですけど、初日がちょっと失敗して結構汚れちゃいました。で、今回改良を加えて再チャレンジしてみます。で、食材がこのパックご飯、これもいけると思います。温めてみます。で、あとはこの鮭ですね。冷凍だったんですけど、冷蔵庫の中に入れたんでもう冷蔵に変わっています。この食材の下に敷くクッキングシートなんですけど、意外と下に水分が落ちていて、お肉とかお魚の水分が下に落ちて鍋に落ちて汚れていました。なので今回はこのアルミホイル使ってみます。で、肉やお魚の水分はこのキッチンペーパーですね、こちらを下に敷いてこちらに沿わします。このパックご飯は汁垂れないんで、クッキングシートでお皿作ってその上に置いて温めます。
いや、これは成功じゃないでしょうか。めちゃくちゃ美味しそうです。それではいただきます。まずは鮭からいただきます。ごちそうさまでした。いや、美味しいですね。なんか素材の良さをそのまま活かしてる、そんな食べ方です。ご飯がレトルトパックいけますんで、これ災害時なんか利用できそうですね。で、鍋のお湯なんですけど、汚れはなさそうに見えます。で、ご飯の下も大丈夫ですね。汚れてません。で、鮭の下どうでしょうか。あ、大丈夫ですね。これは成功じゃないでしょうか。匂っても全然鮭の匂いしないです。このせいろで汁物、肉や魚蒸すときはアルミホイルの上にキッチンペーパー敷けば車中泊でもせいろが楽しめます。あと課題はこの残ったお湯ですよね。こちらをまたどっかに容器保存して再利用するか、汚れている場合はもう使えないんで凝固剤で廃棄するか、シンクのあるキャンピングカーでしたら排水タンクに捨てちゃうかですね。でもお水は貴重なんで、できるだけ無駄のないようにお水を張った方がいいかもしれません。体気も危ないんで、今回のようにちょい残しくらいがベストですね。何回かやってきたら何分ぐらい蒸せるか分かってきそうです。せいろもアルコールウエットティッシュで軽く拭いておきます。フライパンも一応置いておきます。はい、片付け完了しました。昨日キャンプ場だったんでゴミなかったんですけど、今日道の駅でゴミ捨てられないんで、今日の夜ですね、泊まるところはどこか RV パークやキャンプ場にしようと思います。で、そこでゴミまた処理します。はい、二酸化炭素警報器ももうゼロのままで、二酸化炭素濃度は684でかなり低いですね。ガス使っても換気していたんで、かなり下がってくれたようです。朝起きた時は高くなっていて、二酸化炭素濃度なんと 5000ppm でした。自分は大丈夫なんですけど、人によっては気分が悪くなったりだるくなったりすると思います。あ、ちょっとだけ氷が溶けていてお水になってきました。はい、それでは再出発します。この陸別の街の中すぐ近くにアメダスの観測所があるようです。これが天気予報などで陸別何度みたいな感じで表示された時に観測している場所だそうです。行く途中に寄ってみます。あ、もうタオルが倒れてます。ちょっと柔らかくなってきましたね。さあ、結露はあまりないですね。やっぱり暖房を切って寝たのは正解ですね。やっぱりフロントは多少結露しちゃいますね。もうこれで拭き取っちゃいます。これコンビニで買いました。はい、それでは出発します。すっごい雪で眩しいんで、この変更レンズかけて運転します。はい、道の駅陸別さんありがとうございました。また来ます。あ、こんな急な差が行くんですね。はい、到着しました。道の駅から4分ぐらいでした。このちょっとした駐車スペースがあって、ここの東屋みたいな屋根のあるベンチのすぐ横にありました。これですね、立ち入り禁止って書いています。陸別地域気象観測所アメダス。ここが天気予報でよく見る陸別の
温度マイナス20度とか30度の記録されているところなんですね。で、立ち入り禁止なんですけどね、誰か入ってますね。これ野生動物でしょうか。というか、なんかすごいめちゃくちゃ大きいですよね。これ何なんでしょうか。もしかしてヒグマ？違いますよね。結構大きい足跡です。いや、かなりマニアックな場所ですが、陸別来たらぜひ寄りたいポイントですね。今回陸別町で車中泊できていろんなことを学びました。この断熱のある軽キャブコンでも外気温がマイナス25度ぐらいまでになってくると、車内はマイナス10度ぐらいになるようです。温度計はまた後で電池買っておきます。もうすべての液体がカチンコチンでしたね。で、シュラフなんですけど、二重にすればそこそこ眠れました。で、中に湯たんぽあれば結構安心ですね。ただやっぱり顔が寒かったんで何回か起きちゃいました。このネックウォーマーはかなり良かったです。やっぱり首元からですね、シュラフの中に冷気が入ってくるんですけど、結構阻止してくれてました。で、あとちょっと気になったのが二酸化炭素濃度ですね。やっぱりこんだけ寒いと締め切って寝たいんですけど、二酸化炭素濃度がかなり上がるんで、人によってはしんどくなるかなと思います。マイナス15度ぐらいまでしたらね、全然ちょっと開けて寝ても大丈夫なんですけど、25度になってくるとちょっと寝れない可能性が出てくるんで、今回は閉めました。車内の温度をできるだけ保って二酸化炭素濃度を上げてしまうか、車内の温度をめっちゃ下げて二酸化炭素濃度を下げるか、すごい悩ましい問題ですね。この辺は人の体質とかで変わってきそうです。なんかキャンピングカーの断熱性能や防寒性能を調べるには、この陸別で車中泊するのが一番いいですね。この地でも問題なく車中泊できればいいキャンピングカーということで言えます。これから新しいキャンピングカー買った時はここに来て車中泊試したいと思います。今から行くところなんですけど、現在陸別、ここですね、道東ので十勝若村キャンプ場というところに昨日一緒に車中泊した旅江さんがいているらしいです。で、なんかロケーションすごいいいみたいなんで、自分も今日はそこに行って車中泊しようと思います。トラックナビによると、ここからだいたい2時間ぐらいですね。途中道東道という高速道路も乗るようです。日が暮れる直前に着いてよかったです。今キャンプ場の受付も終わりました。すごいとこですね。もう音が全く何もしません。山の中です。というか山のふもとの森の中ですね。ここはキャンプ場なんですけど、全部オートサイトで電源付きもあって、自分はもう電源なしにしました。今回まだ電源あったんで、なんかキャンピングカーや車中泊がすごいやりやすい環境です。なんか友達の YouTuber の旅江さんも今日ここで泊まるって言ってたんですけど、なんかいないですね。自分一人だけのようです。で、サイトはどこ使ってくれてもいいですよということなんで、この一番端で自然を体感できる場所にしました。多分夜中は真っ暗になると思うんですけど、なんかあんまり怖さはないんですよね。キャンプ場っていうのもあるんですけど、多分星が綺麗だと思います。今日は晴れてますんで。全部のサイトがもうきちんと除雪されていて、結構平行なんで車中泊はしやすそうです。ここにもなんか可愛らしい足跡がずっと森の方に続いていっています。北海道はどこでもですね、動物の足跡が森の中に続いています。これみんな冬楽しいですよね。じゃあシェードして車中泊のセッティングしていきます。
はい、セッティング終わりました。旅江さんも今疲れて向こうの方ですね。あそこで車中泊するようです。孤独が好きなようです。で、車内入る前に今日も冷えそうなんで、ちょっとシリコン振っときます。ここがね、よく凍っちゃうんで。はい、これで凍りにくくなると思います。いや、すごいいいキャンプ場ですね。なんか、やっぱり北海道はレベルが違いますね。あとはもうゆっくり美味しいもの食べながら楽しむだけです。温度計なんですけど、電池新しいの入れたら動きました。現在 0.3 度ですね。ここのアプリでの天気予報の予想はマイナス10度ぐらいでした。今日の朝の陸別に比べると15度ぐらい温度差あります。なんかもうあったかく感じます。で、運転席と助手席1センチぐらい手空対策で開けました。マイナス10度ぐらいでしたら窓少し開けて寝ても全然問題ないです。北海道来ると感覚がバグってきますね。途中スーパーでおつまみや飲み物買ってきました。もう外で冷やしておきます。サブバッテリーの残量は 62% とまだ余裕ありますんで、今回のキャンプ場は電源なしサイトにしました。これがサイトのマップなんですけど、1から26番まであります。で、一個一個区画が結構広いんですよね。あとはフリーサイトもあります。かなり広大なキャンプ場です。明日も氷点下が続けば充電できなくてバッテリーなくなってきますんで、明日は電源付きの RV パークやキャンプ場の方がいいかもしれません。また気温とバッテリー残量を見ながら決めます。現在車内が 6.5 度なんで暖房つけていきます。で、今日はこのマリダンで温まります。ここは携帯の電波がかなり弱いようです。なので今日はこのモニターで YouTube など見れません。この森の静かな中でゆっくり静かに過ごしたいと思います。ちょっと窓開けときます。早速冷やしていたノンアルコールビールいただきます。あ、もう結構冷えてます。いただきます。ごちそうさまでした。いや、焼肉の恵方巻き美味しいですね。
焼肉ご飯みたいな感じになっちゃったんですけど、すごい美味しかったです。十勝の和牛がすごい柔らかくてジューシーでした。スプーンと包丁だけ洗い物出ちゃったんで、アルカリ電解水できれいにしていきます。このアルカリ電解水10秒から15秒ぐらい待ってから拭き取るとすごいよく落ちますよね。食べ物系はよく落ちます。はい、片付け完了しました。外気温下がってきましたね。マイナス7度まで下がっています。マイナス 7.4 度になりました。今日もマイナス2桁は確実に下がりそうです。外はどんな感じでしょうか。雪降ってますかね。かなりやっぱ寒いですね。ひんやりしています。何も音がしないですね。本当に静まり返っています。森の中、ポツンと車中泊やキャンプを体感できるキャンプ場ですね。結構木の数もそんなに多くなくて開けてますんで、怖さはそんなないんですよね。すぐ横が山、森で何も見えなかったら結構怖さは感じると思いますが、ここは広さがあります。しかし北海道は車中泊する場所困らないですね。冬季営業してるキャンプ場もこんな感じでたくさんあるし、毎年来たくなります。夏も楽しいですが、冬最高ですね。それでは歯磨きしてもう寝る準備していきます。今日も湯たんぽでぬくぬく作戦でいきます。はい、ワンタン入りました。しっかり締めておきます。これ素手で触れてしまったらめちゃくちゃ熱いんで気をつけて入れていきます。やっぱり湯たんぽあったかいですね。やっぱりガス式の湯たんぽにして今回ほんと良かったです。電気の湯たんぽかなり迷ったんですけど、極寒はガスですね。でもこの先リチウムバッテリーが氷点下でもパフォーマンス落ちなくなればガスいらないですね。期待したいです。湯たんぽこの2日間マイナス2桁温度で車中泊で使用してきて使えることが分かりました。ただ小型なんで8時間後はほんのりとあったかいぐらいで、朝方は効果が薄くなっていました。もっと大きい湯たんぽもあって10時間とか12時間持つんですけど、この1回の夜間ではお湯作れないんですよね。3、4回しないといけません。今回持ってきたのがお水 660ml ぐらいで、もう一つ大きいのが 2.5 リッターとかなり差があります。750か 800ml ぐらいあれば一番いいかもしれません。はい、じゃあ今日はこの換気扇弱で一晩中つけっぱなしにしておきます。これで二酸化炭素濃度も下がっていってくれると思います。明日札幌の南の山にある農場に行きます。なんとそこ RV パークなんです。どんなところなんでしょうか。電気もちょっと心配なんですけど、ここのキャンプ場がですね、ゴミ出せませんでした。出せると思って来ていたんで、車内のトイレの中にゴミを溜めてるんですけど、そろそろやばくなってきました。外のリアボックスはやっぱり野生の動物がいてるんで、北海道ではリアボックスにゴミを入れるのはやめた方がいいかなと思いました。なので明日はゴミを出せる場所にしました。
で、明日は雪予報なんですよね。で札幌は結構降ります。日本海近いので、多分北陸と違ってサラサラの雪だと思います。